はい、皆さんこんにちは。今日はお母さんと一緒の風と一緒にフラダンスについてですね。作詞は井出さん、作曲は越部さんとなっていますね。今回はニコニコプンのピッコロが歌ってくれていますね。今回はソロなんですが、ピッコロがフラダンスをしながら歌って踊ってくれていて、とても可愛いですよね。はい、今日はお母さんと一緒の風と一緒にフラダンスについてでした。次の動画を楽しみにしていてくださいね。